皆さん、こんにちは。マリの日本語ポッドキャストのお時間です。今日は2026年2月19日木曜日です。今日もゆったりとした気持ちで付き合ってください。さて、今日のテーマは少し意外かもしれませんが、苦手な人についてお話ししようと思います。嫌いな人という言葉を使うと少しネガティブすぎるので、日本語ではよく苦手という表現を使います。このテーマを通じて日本文化における人間関係の築き方や言葉の裏にある思いやりについても深掘りしていければと思っています。さて、皆さんは子供の頃や学生時代、どんな人が苦手でしたか？思い返してみると、小学校や中学校の頃の苦手なタイプって結構はっきりしていましたよね。例えば、陰でこっそり悪口を言う人や、一人で行動できなくていっつも誰かにくっついている人。当時の私は自分自身の意見をはっきり言うのが少し怖かったこともあって、こうしたグループ活動の中での摩擦にいつもドキドキしていました。でも大人になって今の私が感じる苦手のニュアンスは少し変わってきた気がします。最近は特定の誰かが悪い人だから苦手というよりは、コミュニケーションのバランスが自分と合わない人に対して少し疲れてしまうことが多い気がします。今日は最近の私が特に、この人との距離感は難しいなと感じる2つのタイプについて具体的なエピソードを交えながらお話しします。1つ目のタイプは空気を読まない人です。これは私のとも、これは私の友達から聞いた職場の会議での出来事です。あるプロジェクトについてメンバーみんなが遠慮しながら、でもなんとかいい案を出そうと意見を出し合っていました。日本では会議でもいきなり反対するのではなく、そうですね。でもこういう考えもありますよね。というふうに少しずつ歩み寄るのが一般的です。ところが、その会議中に一人の同僚がいきなり、それ全然違うと思います。時間の無駄ですよ。と強く否定してしまったそうなんです。その瞬間、会議室はシーンと静まり返り、その後の議論もすごくぎこちなくなってしまいました。本人は自分は正直に意見を言っただけだという様子で全く悪気はなかったそうです。でも周りの人たちは否定されたことよりもその場の雰囲気を壊されたことにひどく気まずい思いをしました。この行為の何が問題なのか。日本ではよく空気を読むイコール思いやりと考えられがちです。たとえその人の意見が正しい意見、正論だったとしても、場の雰囲気を一瞬で壊してしまう発言は周囲に不快感を与えてしまいます。自分の意見をはっきり言うことは素晴らしいことですが、それ以上に協調性を優先し、相手を尊重する姿勢が求められるのが日本文化の大きな特徴です。自分の正しさを優先しすぎるあまり、周りへの配慮が欠けてしまうと、どうしても人間関係に摩擦が生まれてしまうんですよね。二つ目のタイプは、自慢や自己アピールが強すぎる人です。これには二つのエピソードがあります。まずは一つ目、私のおばの話です。お正月に親戚が集まった時のことですが、おばは食事の準備を全部一人で抱え込んでしまいました。周りの私たちが手伝うよーと何度申し出ても、いいのいいの、私がやるから座ってて、と、かたくなに断るんです。
ところが、その後の食事の席で、おばは親戚のみんなの前でこう言いました。ああ、もう疲れちゃった。朝から晩までずっと一人で準備して、本当に大変だったのよ。こんなに頑張ったのに、こんなに頑張ったの私くらいじゃない？せっかくのご馳走でしたが、手伝おうとした私たちとしては、なんだかふ、なんだか複雑な気持ちになってしまいました。大変だったね、と言ってほしい。その承認欲求が透けて見えてしまい、素直に感謝するのが難しくなってしまったんです。もう一つは、SNS での知人の投稿です。その人は毎日のように、今日も資格の勉強を3時間頑張った。また会社で表彰されたというような投稿を連投していました。最初は、すごいね、おめでとうと応援していたのですが、次第に、見て見てというアピールが強くなりすぎて、画面越しに疲れを感じてしまったんです。結局、私はその人のフォローを外してしまいました。なぜ自慢は疲れるのか。日本では古くから謙遜を美徳とする文化があります。自分はこんなにすごい。こんなに頑張っていることを頻繁に口にすると、どうしても周りから反感を持たれやすくなります。見てほしい、認めてほしいという自分の満足を優先するあまり、聞いている側がどう感じるかという視点が抜けてしまうと、コミュニケーションは一方通行になってしまいます。本当に実力がある人ほど自分からは多くを語らないもの。そんな語らない美学が日本の根底には流れているのかもしれません。さて、ここまで空気を読まない人と自己アピールが強い人について見てきました。この2つのタイプに共通しているのは何でしょうか？それは周りがどう感じるかという他者への配慮が足りないことです。空気を読まない人は場の調和よりも自分の主張を優先します。自己アピールが強い人は相手の共感よりも自分の承認を優先します。どちらも結果として一緒にいる人を疲れさせてしまうんです。日本語の会話において具体例を使うことが大切だという話を以前しましたが、これらの人々は自分がどう見られているかという具体例を想像する力が少しだけ足りないのかもしれません。では、私たちはどんな人と一緒にいるときに心地よいと感じるのでしょうか？私が素敵だなぁと思う人の特徴をいくつか挙げてみますね。適度な距離感を保てる人。相手のプライベートに踏み込みすぎず、場の空気を読みながら、必要な時に適切な言葉をかけられる人。素直に感謝を伝えられる人。自分はこんなに頑張ったという自慢ではなく、皆さんが助けてくれたおかげでここまでできましたと、感謝の形で自分の経験を共有できる人。謙虚さを持つ人。高い実力を持っていても、それを自分からひけらかさず、周りが自然とその素晴らしさを認めてしまうような人。他者への思いやりがある人。自分の主張を伝えるときも、相手がどう感じるかを天秤にかけ、言葉を丁寧に選べる人。こういう人たちと一緒にいると、お互い尊重し合いながら、穏やかな関係が築ける気がします。相手により、相手に寄り添おうとする思いやりの心を持つことが大事なんです。はい。ということで、今回は苦手な人という少しデリケートなテーマでお話ししました。皆さんにも心当たりがあるエピソードはありましたか？あるいは皆さんの国ではこういう人が苦手だという文化的な違いはありますか？ぜひ皆さんの考えを教えてくださいね。
私自身27歳になってようやく全員に好かれようとしなくていいんだなと思えるようになりました。苦手な人がいてもいい。大切なのはそんな自分を責めずに適切な距離感を見つけること。本日のポッドキャストはそろそろ終わりのお時間です。次回の配信でも皆さんのリスニングの助けになるような楽しいお話を用意してお待ちしています。それではまた次のポッドキャストでお会いしましょう。バイバイ。